りねえなおい。俺がそっち行っちゃう。準備いいかお前ら。じゃあせーのって言うからいっせーのって返してくれる。いけるな。練習なし本番でいきます。せーの。いいね。前の人たちやれよ。寝てないの？俺たちも今日2曲でやってきて残り1曲なんだけど、結構驚いてたけど、まだまだ体の動かし方知りたくないですか？さっきも言ったけど数ステってのがあって、SiMとかフェスとかそういう激しめの見たことあるよって人、なんか前の方多そうだけど、そういう人たち見ながら、あと俺見ながら
ちょっと真似してほしいのでいくよ。じゃあはいダンスコーナーね。いきます。チェンチェンみたいな感じで1212後ろの1年生たち見えるかな。12まあ狭いし動したいように動けばいい。好きなように動いてくれ。じゃあキートークまで力残さず全部声出して体動かして最後までついてこい。踊れるな、踊るな、いけるな、いける人、いける人、お前ら全員死ね。力残そうってやついねえな。